にさらにさらに、桜井はいろいろあって森子イコール林だと確信していた。桜井は森子にときめいてしまってもいる。さあこれからどうなるのか、ネト中のすすめ始まるよ。そういえばそんなことも言われたっけ。めちゃくちゃ嬉しくて画面前でもだえてたことまで思い出しちゃった。そうなんですか。じゃあ普段は何のゲームを。やったことあるゲームって何ですか。リリーさんのおかげで今はすごく楽しいし、日頃のお礼をゲーム内でしたくって、自力でこのクエストのレアドロップ品、そう課金では手に入らないあのクリスタルローズをクリスマスプレゼントにしたいんです。ユキさんとハースとしてでも、林さんとリリーとしてでも、森岡さんと桜井としてでも、たくさん遊んで話しましょうね。ゲームでもそれ以外でも。今はやってないんですが、昔ナンターラサーガっていうゲームをやっていました。あ、読みにくくてすみません。ハースですよ。林さん、私ね、林さんの相方になりたいんです。いろいろと理由はあるんですけど、シンプルに言うなら、林さんが一番一緒に遊んでいて落ち着く人なんです。中身が男のやつに答えられるわけないでしょ。林が聞きたそうにしてるから聞いただけだよ。自分の好みでいいから答えてやれって。これはマスターとしてではなく友達としての頼みなんだが、リリーとは今まで通りいいゲーム友達でいてやってくれ。だいたいゲーム内の性別と中身が一致してるかも怪しい世界だってのに。後で詳細送るからメアドを教えてね。あと何かあった時に連絡したいから番号も。モリモリちゃんに直接入れてもらいました。ヤッホー、モリちゃんのキャラの元ネタにしたゲームの主人公のセリフ、クールでビューティーな金髪美女だぜ。うわー、かわいい。リリーちゃん回すんだろうな。あ、神戸のやつ、リリーちゃんと林くんが相方になったことをどう思ってるんだろう。説明しよう。物欲センサーとは、レアアイテムカイとプレイヤーが物欲にまみれた途端発動すると言われているセンサーである。今頃林くんが一生懸命メール打ってるのかと思うと、なんだか和むわね。そこは男ならガツンとお礼を言いつつお食事に誘ってみて、そしてあわよくば、あわよくばよ林くん。お、まあそれ以来かな、いろいろ手助けしてくれるたびに俺なりのお礼なんかを繰り返し続けてるのは、なんだかんだ言ってニコ俺のこと応援してくれてるんだよね。パーティーチャットは入力欄右側の小さいボタンを押して切り替えるんだよ。はるみー、おらおら、どうした。トイレか、おトイレか、寝落ちか。面接なんでしょ、頑張ってね。あ、でも大学卒業して就職したらこのバイト辞めちゃうのよね。面接落ちてもいいのよ。ハースです。本当お疲れ様です。あ、食事とか済ませましたか。あ、本当にゲームが楽しみなんだな。じゃあ遊びますか。ゆきと言います。レベルが低くてご迷惑をおかけしてしまうことと思いますが、よろしくお願いします。これからいろいろと教えてほしくて、もしよろしければお友達になってくれませんか。チチューン、チチューン、チューン、チチチューン、チューン、チチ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 。俺が抜けたら皆悲しむだろう。それにこの数ヶ月俺の代でギルメンが全く増えなかった。もう終わりにするしかない。リリーさんってうちのリーダーとどういう関係なの。これ以上彼に関わらないでください。もうそんなことないですよ。ワックスで毛先を軽く遊ばせたり。でもそうですね、お客様はショートよりロングの方がお似合いだと思います。